はい、カラファクトリーの井上です。今日の風景なんですけども、これは、京都ですね、鵜飼の風景なんですけども、まだ鵜飼始まってない準備段階の風景、そんな感じですね。僕も1回だけ、この準備してるとこ見たことあるんですけど、本当にこういう時間帯でしたね。もう 日暮れのもうちょっともうすぐ水平線に太陽が落ちるみたいな、そんな時間帯ですね。うん、鵜飼の鵜ですけどね、近くで見ると結構ね、結構大きいですよ。大きいのとくちばしとかがね、結構鋭くってね、羽はね真っ黒でした、カラスのように。で、まあこの今日の、書き方なんですけどね、まあ最初こうやってベースになる明るいところ、まあこの辺はね一緒ですよね。うん、紙はホワイトアイビスです、 F4 ですね。うん、まあ、こういう風景はね、もうちょっと大きな紙、F8 とか F10 でもいいかもわかんないですよね。うん、そのぐらいの方が迫力があるかなとは思うんですけども、夕焼け間近っていう空ね、夕焼けに近い空ですよね。まだ上の方は若干青い空が残ってるようなね、そんな感じですね。今水面の明るいところ乗ろうとしてます。これも、まあ、最初から濃いグレーでがっつりいってしまうと、もう明るくできなくなってしまうので、まあ、注意しながらということになりますね。うん、太陽光線明るく水面に落ちているところもちょっと今のうちに再現しておかないとっていう感じですね。まあまだまだこれは下書きですよね。建築で言うならブロックの土台を作ってるみたいな、そんな感じですね。松ですかね。うん、まあ、後ろから、夕焼けのちょっと赤色が覗いてるので、その辺もちょっと全部塗り込んでしまわないようにね、注意しながらという感じです。遠くに橋が見えてますね。まあ、遠くなので薄くしたい気持ちもあるんですけども、逆光なので結構濃いですね。全体にも逆光ですよね、やっぱりね。うん、夕方っていうこともあるし、うん、まあ、黒っぽい絵になるんでしょうね、どうしても。そのあたりは夕焼けですからね、夕焼けの逆光なので黒っぽくなると思いますね。今やってるのは屋形船だと思うんですよ。これ鵜飼の船じゃなくって屋形船。うん、
の屋根がちょっと右の方から覗いているみたいな。一人、船にも乗ってますね、写真ではね。この辺の描き方もあれですね、なんとなくですよね、なんとなくこう船に見えるかな、なんかここに造作物がなんかあるんだな程度で良いと思います。あまり具体性を持たせない方が良いかなと思いますね。でこの辺りからちょっと波の、影、一番濃いところですね、それを今描いていってます。波のね、流れをちょっと意識した方がいいですよね。遠くは波細かく、手前は波が大きくなってるんですけど、流れが、波の流れがちょっと感じられるような、一定方向に、ね、ちょっと波の形を作った方が良いかなと思いながら、今ついでに、屋形船のちょっと詳細というか細いね、電球の線とかね、屋形船を照らす電球の線だとか、その辺をちょっと今描いたりしてます。この辺から、やはり波の濃いところ、遠くは細かくですね、写真をね忠実に描くのはやっぱりめちゃくちゃ時間かかるし、忠実に描いてのちょっと僕もね、あまり画風的にはやってないので忠実じゃないんですよね。もっと言うと忠実に描けないんですよね、僕はね。せっかちなのか、まあなんとなく大体こんな感じだろうなっていう感じで筆を動かすので、よく見ると当然波の暗いところとかね、ぴったりとは合ってはないです。なんとなくっていう感じですね。だんだんちょっとこの辺りから微調整に入っていってます。まあ、大まかにはもうこんなもんだろうなというところで捉えてますね。あと全体の色目がね、どうなんだと、ちょっと明るすぎるかなと思ったり、全体もうちょっと暗くした方がいいかなとも思ったり、調整しながらね、全体を今見てます。前もうちょっと行ったことがあると思うんですけど、描いた絵をですね、次の日に見るとあれとか思うこと僕は結構あるんですよね。感覚だけでささっと描いてしまうと、描いた瞬間はねこれでいいと思うんですけど、一夜明けてみると、あ、もうちょっと全体暗い方がいいなとかね、ここもうちょっと色目違うなとかね、思う時あるんですよ。そういうこと起こらないように、できれば一旦筆を止めてね、ほぼできたなっていうあたりで筆を止めてみて、それでずっと眺めて客観的にこう冷静に見てみるっていう時間があった方がいいと思いますね。これね、一旦こうやって、テープ剥がしたんですけど、結局テープ剥がした後からももう一回テープで画板につけて色調整をしました。やっぱりそういうことが起こるんですよね。こんな感じで出来上がりました。じゃあまた、次の動画でお会いしましょう。ありがとうございます。